こんなもん？こんな感じかな。ちょっと全体がわかんない。こんなもんかね。ドライバー目線で言うと。まあ、この辺に細工するとステアリングが下がるんで。あ、なんか今折れたぞ今。マジか。なんか折れた。いらん。長すぎた。痛い。やべえ、へし折りそう。どうとかって。これちっちゃい。これネジじゃねえのこれ。もしかして。危ねえ。破壊するとこだった。これネジだろこれ。左端もネジだった。手が触ってる。あら雑だなおい仕事は。どこ？ちょっと待って、どこのこと言ってんの？おっと、この右側。これを緩めて、なんかかませれば下がると。これ10トン。違う、10ミリだ。10トンじゃん。バイクのこれ10ミリ。ギリギリだな、10ミリかませると。サイズはいいんだけどね。やりすぎかな。ちょっとネジが。閉まるかな。よいしょ。
そうね。OK。アルミテープ貼ってある。アルミテープチュンか。え、はい。違う。だいぶ違うな、これ。あっち。Onde tá indo esse carro, só que em vez de virar, você vai reto. Aí você vai chegando ali na frente e já vai ver. 何人だよ。こんなもん目線って。ドライバー目線。こんなもんかな。